から到着口まで歩きです。初めての経験だ。でもそれだけ歩けるだけの距離だからまだいいのかもね。札幌から関空に到着し、レンタカーを借り出発し始めました。明石海峡大橋、綺麗ですね。通行中、ここまで約何分？1時間20分淡路島に到着します。はい、天気はよし。高速道路を降りました。善通寺まで来ておりました。最初行くの岸うどん。岸うどん到着しました。ちょっと見かけが怪しめの、こんにちは、セルフサービス。さあ、いよいよ1軒目です。これが釜玉肉うどん、こっちがかけです。美味しそう。いただきます。これぐちゃぐちゃまずいもんね。いただきます。美味しそう。手で切ってるから。うん、優しい。なんかね、麺意外と優しい感じ、うん、味は割と牛丼。これうどんだけど牛丼だわ、味は。お母さんも美味しい、うん、あっという間に食べちゃったね、うん、ものの数分、5分もかかってね。うどんだもんね、うん、こっちが釜玉肉うどんが小で400円、かけうどんが小で200円、両方とも普段食べるうどんのなんか2玉分ぐらい入ってるような勢いでした。ごちそうさまでした、うん、釜揚げうどんのかのかです。超有名店ですね。お玉と2本1本ですと、あ、なるほど。じゃあいただきます。長い、こっちの方がなんか下にギュギュッとまとわりついてくる。で、カツオが、出汁がこっちの方がパンチ効いてるけど、さっきのかけの方が好きかな、うん、やわかい感じでかけが美味しかったかな。美味しいけどね、麺はこっちの方が好きかな。でもなんか思ったより香りがないね、だしの麺の。そんなもんなのかな。のど越しだね。食感がすごく面白いね。あ、でも味は、小麦の味はあんましないですよ、ね、はい、はい、はい、ありがとう。こっちが、なんか激足、うん、初冷やしです。初冷やしってまだ2軒目だけど。こっちがいい、また全然違う、だし違うの、いや、だしよりも食感が、こっちの方が芯がちょっと残ってて、もちもちっとしてる。こっちなんだろう、なんだろう、不思議、初めての食感、完食です。こっちなんだっけ、冷やしか、冷やしが小250円、両方とも250円。こっちは釜揚げ小250円。美味しかったけど、さっきの方が好みかなって。なんですかね、なんか無機質な感じがする。だしなんだね。だしはさっきの方が美味しかったですよね、うん、でも美味しかったかな。まだ2軒目だから何とも。でもさっきのところはね、うん、みんな空腹だね。1軒目マジックってなりますよね、うん、まあ、いろいろと経験しましょう。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。
今晩の宿泊地コンピラさん温泉です。なんかいい感じの温泉街です。手ぶれしないように歩くには脇目ふれない。あ、すごい。いや、こういう風にしないと、こういう歩かないとぶれるんでね。ここはなんて店だっけ。コンピラうどんなんとか本店の製麺所。コンピラうどん製麺所で、これがたぬきじゃない、きつねぶっかけ。こちら定番のかけあったか。はい。なんか、はい、これ初めて見た。あるよ。あった、あった、今まで。どうでしょう。細いね。うん。どうぞ、お土産などはいかがでしょうか。私持っていてね、一回で手に持ってきます。切れるの今ので、ちょっとどっちかすいません。いただきます。なんか麺にコシがなく、だしもすごい化学調味料の味が。レベルは高いよね。かけのつゆはちょっとこうね。うん。これ冷やしの方が麺合ってるわ。うん。なんかさ、最初の店って麺やわかったけど、こしあったじゃないですか。これ柔らかいだけで。うん、いくらだっけこれ。かけ400円、ぶっかけきつねが650円。高いね。思いっきり観光地の観光客目当てのお店だからしゃあないけど、ね、もうそう考えたらレベルは高かったかな。ごちそうさま。今日またなんかいいのがあったらまだ入る。はい、おはようございます。2日目、今日がメインの日ですね。今何時ですか。6時10分です。枕です。そうだっけ、上杉食品。朝6時半から空いてるうどん屋さんをめがけていきます。上杉食品見つかりました。なんかこれからうどん屋さん見つけるヒントは人がいるかどうかですよね、きっと。上杉食品さん、かけの生姜来ました。あ、いい香りね。生姜もちょうどいい感じ。昨日のあそこのうどん、コンピラうどんか、出汁がちょっとえぐい感じしたの。こっちすごい上品に出してるけど、これ醤油来ました。醤油です。これは醤油をかけるのかな。どれくらいかけるのかな。じゃあいただきます。初醤油。難しいよね、取りながら。いただきます。
うん、なんかもうすごくうどんの味がわかるこうあれだね、割と角とかも柔らかめな感じで、うん、マジでなんかホッとするうどんだね、こう、うん、美味しい、ごちそうさまでした。かけうどん、醤油うどんともに200円でした。トッピングで納豆とかもあるようです。美味しかったです。ごちそうさまです。JA の産直市場の横にあるうどん屋さんに行きます。こっちきつねで、こっちが火薬うどんだったけど天ぷらまだ揚げてなくて天かすがないから揚げ入れたからって。あ、そういうこと。両方とも天ぷらってみたらきつねかな。お揚げ結構ボリュームある。うまい。うん。うまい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 。お揚げがすごく味がふわっと消えて美味しいです。うどんもすごい家庭料理のうどんみたいな感じで美味しいです。朝から農家のおっちゃんたちの社交場になっております。ごちそうさまでした。値段はきつねうどんが500円と火薬が300円。北海道の方のうどんの方が美味しい。こっちのうどんの方が美味しい全然須崎うどんさんに来ました。ここで作って食べる。あったかいショーから。はい、はい、どうもです。ちょっとお待ちくださいね。はい、はい、あったかいの来たよ。卵も入れてくしゃくしゃ。大きい人邪魔で俺のことかよ。それは君のごちゃごちゃ感たまらんね。冷たいの醤油だけでまずいじゃない。いただきます。はい、持ってるよ。はい、どうですか、美味しい。結構太麺、うん、だけどね、柔らかい。香りもすごくね、長い。うん、美味しい。これ卵の甘みが、うん、うまい。こっちも美味しい。これちょっと やばい、今で一番うまいかも。麺がすげーうまい。なんか食感も歯応えも香りも、うん、うまい。あったかいのもいいね。320円。はい、なんだっけ、須崎商店1杯150円、卵が20円。めちゃくちゃうまかった。こっちの冷やが俺の大のお気に入りです。あ、美味しかった。須崎食料品店、車で食べるっていう手もあるよ。確かに車で食べる手もあった。いや、美味しかった。ここなんだろう、麺がすごいうまかったさっきのとこもうまかったけど、それとはちょっと方向性違うね。大満足次は宮川に向かいます
宮川製麺所です。善通寺市内にあります。こんにちは。はい、いらっしゃい。ここからどう？ここで丼持って。丼取って。もう丼持ったらこっちで。じゃあ2人で作って俺こってるよ。はい。一つ二つはこの丼でいきます。はい。はい。あ、お母さん。作ってください。これ取ってきます。何か紹介してください。はい、これで。少々。あったかいの。はい、ここで食べてます。あ、なるほど。あ、お願いします。少々でございます。どうから？北海道です。北海道からか。じゃあ一人ぐらいこのままぶっかけて食べて、比べてみたら。ああ、それお願いします。その方が美味しい。そうしよう。5秒ぐらい、5秒ぐらい、はい、はい、はい、それでネギだけ入れるぐらいです。ネギだけ入れる。生姜もどうぞ。玉は欲望に任せて天ぷらいくな。ぶっかけの冷やと、そしたらかけじゃないよ、天ぷらのせい、うどんかけだよ。かけ、天ぷらのさ、はい、具の説明してください。ちくてん、ちくわ天ぷらとエビ天と、これよくわかんない、イカ天わかんないけど、動物性タンパク質ばっかりです。はい、じゃあまずぶっかけからいただきましょう。なんか 箸の触り心地がすでに違うね。うん、こっちの方が小麦粉の香り強いね。食感ちょっとは須崎より落ちる代わりに味が濃い。小麦粉醤油がして違うね。全然ね、あったかいの食べさせて。出汁を、うん、これはすごい、エビの匂いがもうすごい。そんな匂いかな。違う、これこういう出汁の匂いなのかな。すごい魚介の匂いがする。何でもそんな匂いだよ。うん、均等だよ。ちくわが美味しい。ちくわがすごい美味しい、びっくりした。ちょっとちくわの美味しさ感動した。タケノコだ。うん、うん、ごちそうさまでした。ぶっかけが140円、かけも140円で、天ぷらが多分100円ぐらいかな。140円。このいりこの出汁がとても美味しいのと、ちくわの天ぷらが美味しくてびっくりしました。普通のちくわかと思ったっけ、美味しくてびっくりした。麺は香りがすごく小麦の香りが強いけど、ちょっとなんか機械感が出てるかな。美味しかったです。このテーブルいいよ。純手打ちうどんの吉屋に来ました。ここはしっぽくうどんが有名なのかな。純手打ちうどんの吉屋です。これは冷やつって言って、麺が冷たくて出汁が熱いに、おでんです。牛すじと卵を入れようかな。こっちがしっぽくうどん、なんかけんちん汁みたいな。しっぽくうどんいただきます。ああ、けんちんけんちん。これ飲んだ。うん、うん、麺チュルンチュルン。長いね。うん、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 キシイオもちょっと上品にした感じ。だしこなんかね、麺全体が均一に柔らかいけどもちもちしてる、ね、うまい。だしも上品ですね、なんかね、これ。はい、ごちそうさまでした。かけうどん、けんちん、しっぽくうどん、美味しかったです。なんかすごい麺もだしも上品で、なんか雰囲気だけ見たら京都みたいな雰囲気ですよね。ちょっとね、雰囲気が。ごちそうさまです。
かけうどん100円しっぽくが350円。うん、でもこの食べ方はいいですよね。煮物ごそっとのける感じでね、美味しかったです。どうでしょう。はい、ここが神の手を持つ男が打つと言われる田村食堂。うどん、コロッケ、ちくわ、天ぷら、揚げ、卵、赤ってある。ちょっとビデオ撮らせて。一個火あり？温かいだけ先温め、冷たいとすね。冷たい出汁は、はい、冷たい出汁ないよ、はい、醤油、もう冷たいとも醤油やの、はい、それも抜くんだ、そのままかけるか、醤油です。はい、手打ちの田村の冷やぶっかけとかけです。あの目つきで取らない。いただきます。うん、もうすごい滑らかな、なんか芯が結構あれね、しっかりしてる。こっちは抜くいのはなぜ、これ麺がすごいね、 なんでこんなに食感がつるつる、滑らかっていうか滑りいいですよね。でも出汁がつまでの作り、ちょっと俺はこれがいいな。違うのか。うん、出汁がちょっと足りんだね。完食です。ぶっかけとかけうどん、料金が150円、250円。すごく麺は食感滑りも良くてコシもあって美味しかったんだけど、ちょっと出汁が好みと違ったかな。あとネギがちょっとえぐかったです。でも美味しかった。ごちそうさまです。山越し、山越え、山越し、山越え、山越えうどん。はい、こっちが釜玉とこっちがかけです。うん、昨日なんか塩味効いてるような気がする。うどんに塩味が効いてるような、うん、釜玉発祥の店。うん、なんかでも丸亀製麺に似てるね、使い打ち。なんかチェーン店の味がするの気のせいかな。ちょっとこなれた味がする。うん、うん、すごくよくできてる。なんかね、儲かりそうな味がする。なんか誰もがちゃんと美味しく作れそうな感じしますよね。儲かりそうなんで、うん。はい、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。どうでした？なんかすごく無難なお味でした。これお腹いっぱいから感動が薄れてきてるのか。うん、でもこれなんか1点目にここ来てたらなんか一番標準的な感じでよかったかもしれないけど、散々いろんな場所食べた後だと物足りない感じがする。美味しかったです。ごちそうさまです。製麺所来ました。これが、いや、ぶっかけか、ぶっかけと、これがかけだけど、だしを取った具がいっぱい入ってるんで、食べてみましょうか。麺はツルツルです。法人の観察は、だいたい2秒から4秒ほどリズム感で行います。うん、おいしい。はい、麺うまい。このように、ポーズの間、息を止めないでください。うん、止めると、表情が硬くなってしまう。もちもち感がすごいある。
たまらなみに麺がついつい。うん、だしすごい野菜だしだね。今回ブラボーが注目したのは特定映像に収録されていたこちらの VTR。ほっほっ、うん、美味しい。はい、ごちそうさまでした。谷川製麺所ぶっかけとかけ、美味しかったです。すごい麺もつゆもお好みでした。ごちそうさまでした。何いくら200円、両方200円でした。ちょっとお腹をこなすためにお風呂に入ってきました。その後にちょっと気を取り直し、マプチ製麺所のかけお寿司です。こっちかけです。これがアジフライ90円、90円じゃない。こっちが冷やし170円、かけも170円でした。冷やしもふわふわ系やわらかい。90円のアジフライ、これなかなか肉厚で美味しいっす。もう冷えてんだけどね、熱々だったらなお良さそうなんだけど。アジフライかけ、冷たいの、あったかいかけ、ほぼ完食です。なんかこのうどんは最高級のソフト麺みたいな感じで、麺が全部均一に柔らかくてシコシコした感じはあるんだけど、言うなれば最上級のソフト麺みたいな感じです。美味しかったです。ごちそうさま。じゃじゃーん、うどん一番さんでジャージャー麺うどん、ちょっとありえですね、今までの比べたね。変わり種です。これはピシッと跳ねた瞬間にスープが落ちてしまう。今まで何度も跳ねてるから気をつけない。美味しいけど美味しいけど別にここで食べなくてもいいかなみたいな。別な意味で地元向けの店だね、怖い。ジャジャー麺の次はホルモン焼きうどん、これもまた変化球です。匂いがすごいスタミナ系の、結構甘めでニンニク効いててピリッとして、焼肉やった後のうどん美味しい、はい、ジャージャー麺と何だっけ、ホルモン焼きうどん完食です。ジャージャー麺ソースがいっぱい乗ってますけど、なんか意外と美味しかったんだけど、なんかこういう風にいっぱい味付けるとうどんの味がどうこうっていうよりはなんかソースや具が美味しいかどうかになっちゃった感じがして、あとさっきまでよりも急に油が多いせいかドスンと満腹になりました。ごちそうさまです。今日は打ち止めです。
はい、おはようございます。香川3日目の朝です。今日も朝うどんを狙いに栄というお店に行ったら、なんと日曜日定休日でした。で、今どこだっけ、バカ一台、うどんバカ一台でリベンジです。そこは無休です。10段うどんバカ1台セルフうどん、朝6時から開いてます。うどんバカ1台かけの中すごい山盛りです。天ぷら取りました。朝6時からだけど、結構混んでます。はい、じゃあいただきます。うん、うん、これ手打ちだね、機械じゃなくて。そうだね、店の名前が手打ち銃だからね。うん、おいしい。うん、ふわふわ優しい系だね。でもさ、これさ、麺があまりにも多くてさ、出汁が麺のお湯でちょっと薄まってるさ。美味しい。鳴門大橋です。さあ、大鳴門橋だ。渦は見えるでしょうか。じゃじゃじゃん、ガードレール。あるけど、これは目でしか見えないな。